ここからは現役の警察官とともに近年増加する特殊詐欺について解説していくコーナーです。解説は鳥取県警生活安全企画課羽田孝之警部補です。羽田さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さて羽田さん、今回はどういった詐欺について見ていくんでしょうか。はい、今回はですね、こちら、SNS 型詐欺というものをちょっと、ご紹介したいと思うんですけれども、はい、これ SNS っていうとインスタグラムだったり LINE だったり Facebook だったりそういったものになるんですけれども、はい、これがですね、はい、2つ大きく分かれるんですけれども、はい、それ1つが投資詐欺、もう1つがロマンス詐欺、どちらも聞かれたことがあるんじゃないかなとは思います。2種類あるということなんですが、はい、まあ、これら自体 その被害状況としてはどうですか。はい、被害状況はですね、はい、去年1年間で11件、1億6090万円の被害がこの鳥取県で出ました。今年は9月末時点で30件、被害額なんと4億8000万を超えている、もうおよそ5億円という大変な事態になっているんですね。2種類まとめてこの件数と額ということなんですが、はい、さあゲストの西川さん、はい、この数字ご覧になっていかがですか。もう言葉が出ないぐらいまずびっくりの金額だと思います。はい、被害額が、はい、でもう一つはその去年の11件から比べて、まだ今年9月、先月末が9月末までなんですけれども、件数がまた全然違う桁になってきているので、どうしてそんなことになっているのか、とても今ちょっと気になるところですね。そうですよね。はい、羽田さん、どうしてここまで増えているのか、その理由なんでしょう。はい、この SNS 型の詐欺なんですけれども、うん、先ほど言ったように LINE だとか Facebook だとか、そういったものを使うので、はい、まあ、若い世代から、まあ、お年寄りまで、はい、いろんな方が被害に遭う可能性があるということがあります。うん、またですね、被害額が増えているのは一件一件非常に巧妙ですので、はい、騙される金額が大きいということで被害金額も増えているということが挙げられます。はい、で実際に鳥取県では今年に入って1件だけでおよそ2億円の被害が出ました。その手口とはどういったものなのか、こちらご覧ください。今年4月鳥取県内に住む男性がメルトモ募集サイトで知り合った女性と LINE でやり取りをしていたところ、女性から好意を寄せるような内容とともに暗号資産への投資を誘導するメッセージが送られてきました。男性は疑うことなく振り込みを行うと、女性から、一緒に参加することに一番意味があって、そうすれば愛を感じることができるなど片言の日本語でメッセージが届き、その後も投資の指導料などという名目で振り込みを要求。男性はおよそ2億円を騙し取られました。はい、こちらは実際に発生した被害の再現 VTR なんですが、羽田さん、かなり手の込んだものになっていますよ ね。はい、この詐欺、具体的なその特徴を教えてください。はい、特徴はですね、まず一つ目なんですけれども、はい、はい、こちらですね、インターネット上にいろんな画像がありますよね。はい、そういった画像を使ってあたかもその人物であるようになりすます。うん、特に、まあ、日本人はですね、外国の方に弱かったりするのかと思うんですけれども、はいはい、外国の方を語ったりですね、またはハーフですと言って外国を匂わせるような、そういった写真を使ってくることがあるんですね。はい、実際にですね、私もインスタグラムの方でも、はい、ダイレクトメッセージで、はい、このように片言な日本語で、こんにちは、お会いできて嬉しいです、美食家ですかと、こういったメッセージが届きました。ただこのアイコンに使われている写真、実は海外のインスタグラマーさんの実際の写真を使っていると、それを成りすましているだけということが分かったんですね。このように本当に誰でも今成りすますことが可能になっているという状況ですよね。そうですね。はいはい、そして次の特徴というのは何でしょう。続いてはですね、利益が得られますよ、うん、あなたに何かしらいいことがありますよ、はい、というような話を持ちかけてくるんですね。うん、例えば投資であったり、うん、例えば私が持っているお金をあなたにあげたいんです、うん、そういうような話を持ちかけてきます。はい、本当に被害者の方に夢を見させるような言葉を、はい、持ちかけるということなんですが、はい、他にもう一点あるでしょうか。はい、そうですね。そして最後、お金を要求してくる、うん、これは必ずお金の話になります。はい、特に犯人はお金を取ることが目的なので、
ので必ずお金の話になるんですね、うん、こうした3つの主な特徴があるんですが、中井さんいかがですか、これご覧になって。はい、とても怖いです。このお金を要求するっていう、お金を出すまでに信頼関係を築いてるっていう、嘘で築いてるっていうのがすごい怖いなと思います、うん、そうですね。では羽田さん、私たち被害に遭わないための対策を教えてください、はい、まずですね、会ったことがない方、特にインターネット上でやり取りをしたことだけしかない方、そういった方からお金の話が出ればもうそれは詐欺だと思っていただいて結構です。またですね、マッチングアプリや SNS、 これから怪しいメッセージがやってきます。まあ、中山さんに実際やってきているんですけれども、でそういったメッセージやり取りをするとですね、非常にあなたのことを愛してるだとか、あなたのことをすごく非常にすごい人だと思ってますとか、すごくいいことを言ってくるんですね。ただそういったものは詐欺だと思って注意をしていただきたいということですね。はい、本当に気をつけていただきたいですし、はい、不安に感じたら警察専用の相談ダイヤル、こちらシャープ9110まで電話相談してください。ここまで羽田警部補とともにお伝えしました。